それでは C2 の解説のほうに入らせていただこうかなと思います。まあ、難易度は結構低めで、淡々とメロディを弾いていくようなフレーズなんですけれども、まあ、単音ありつつ、アルペジオありつつ、V チューメントありつつみたいな感じで、まあ、結構いろんな奏法が入ってくるので、まあ、それぞれのポイントをしっかり押さえていきたいかなという感じでしょうか。また最初からザザッと弾いていきます。最初はアルペジオからスタートですね。こんな感じのアルペジオ。もうこれはもう運指決めていきましょう。小指が2弦12フレット、で、人差し指が3弦9フレット、薬指が4弦11フレット。この3本指ですね。で、小指以外のこの2本をちょっとずらすような感じにして、コードチェンジをしていくと。こんな感じです。くれぐれも。みたいな感じでは弾かないでください。できるだけ伸ばして、きれいに弾いていくことが大事でございます。で、その次のセクションに行くと、ブリッジミントですね。3-3-2 のパターンでやってみてください。3-3-2。お米、味噌。だとしましょう。お米、味噌。お米の時のおの音にちょっとアクセントをつける感じです。ブリッジミートをしながらアクセントをつけます。お米。で、味噌の時のみ。お米、味噌。っていう感じのパターンで弾いていきます。もう全体的にこんな感じですね。お米、味噌。で、その後に単語が入ってきます。この運指がいいというのは特にないので、なんか皆さんで普通に決めていただいて大丈夫です。なんかこの下のところにその、ね、自分で赤ペンで、なんかここは人差し指で弾こうとか、薬指で弾こうとかっていう感じで決めていただければという感じでしょうか。一応、まあ仮のおすすめとしては、最初は中指からがいいかなと思います。中指から。で、その次、3弦の6フレットからは中指で。そうすると、あんまり横移動が少なくて、しなくて済むので、そんな虫がいいかなと思います。で、その次、7フレットは薬指から。こんな感じです。で、最後、人差し指からずらして、ずらして。こんな感じ。で、このハモリパートのところは10フレット、中指からスタートです。そうすると、こんな感じ、横移動を全くせずに弾けるかと思います。で、また7フレットのブリッジミート。お米、味噌、お米をまで。お米、味噌、お米を。で、お米、味噌、お米を。アルペジオ。こんな感じです。ちょっと難しいところとしては、そのお米お米味噌のブリッジミュートと、あとポジションチェンジって感じですかね。お米味噌。ここから急に行かなければポジション移動しなければいけないので、この辺を、遅れないように練習をしてみてくださいませ。そんな感じでしょうか。ワンポイントアドバイス書いてある通り、まずイントロはきれいに響かせる。プツプツ。途切らせない。という感じです。で、ブリッジミートはお米味噌をきれいにこうメリハリつけて弾けるようにすると。で、楽譜にはないニュアンスを大事にするという話が書いてあるんですけれども、これ余裕があったらで大丈夫です。余裕がなければ普通に楽譜通りに弾けば OK。余裕があるよという方はですね、
このハンマリング、プリング、スライド、グリッサンド、ビブラート、あとチョーキング、チョーキングが違うか。あと、ピッキングの強弱ですね。で、あとちょっとこうリズムを変えたりとか、ちょっとこうもたつくような感じで。もたつくように弾いてみたりとか、そんな工夫もしてみていただけると嬉しいなという感じです。冒頭のほうの僕のその演奏をよく聴いていただくと、結構そういう細かいこの飾り付けみたいなのをしているんですよ。だからその中からこう、あ、これいいなと、あ、これかっこいいなとか、これやってみようかなというものを見つけていただいて、楽譜に書き込みをして、それ通りに弾いてみると。もし余裕があれば、そんな感じでそのニュアンスを大事にする弾き方なんかもチャレンジしていただけると、嬉しいなという感じです。そういう意味の楽譜にはないニュアンスを大事にするなんですけれども、余裕があればで大丈夫です。余裕がなければそこまで気にしなくても OK という感じでしょうか。あとはまた頑張って習得をしてみてくださいませ。練習をして習得をしてみてくださいませ。それではまた違う動画でお会いいたしましょう。それではさよなら。